こんにちは。9期目を目指します日本共産党の山口博でございます。奈良市は行財政改革を進めるとして市民の大切な財産である公共施設の統廃合を進め、また正規職員さんの大幅な削減を進めております。業務の民間移管もどんどん進めております。これらは公共の福祉の向上を目指す本来市がやるべき仕事に反して市民サービスの低下につながりかねません。こうした市の姿勢を正面から厳しく批判をして暮らしを守れと頑張っているのは日本共産党の6名の議員団です。引き続き6名の議員団実現にお力をお貸しください。私、日本共産党の山口博も全力で頑張ります。どうぞよろしくお願いいたします。